同じ1年生だから一番上の教室になるわよ。大丈夫？お願いだから迷子になったりしないでね。今はともかく、小さい頃はわかんないわよね。あなたの場合。ここよ。失礼します。灰原です。転校生を連れてまいりました。どう？いい先生でしょ？うん、あの先生すごいプロレスマニアでさ、この前も往復8時間かけて見に行って写真撮ってきたんだって。それでカメラ貸してたんだわ。もう古いもんね。外国のメーカーらしいけど、よくわかんないの。にゃはは。
に案内するわよ。ちょっとね、バクさんに用事があって。違うわよ。いいよね。付属校や本校は大学の付属学園になっているのよ。大抵の人たちはエスカレーター式に上がっていくから、ほとんど顔なじみになっちゃうのよね。だから転校生ってとっても珍しいの。1学年は160人くらいかしらね。平均すると4クラスってとこかしら。私たちのクラスは学園の一番端っこよ。もしお昼にパンを買うんだったら即ダッシュしないと間に合わないわ。そうね、結構豪華だけど、これも遠いからあんまり使えないのよね。結局、お弁当って人が多いわ。でも、行って30分、帰って30分で合計1時間だから、それだけで昼休みが終わっちゃうのよね。ほら、あれあれ。まあ、男の子の足ならもっと速いとは思うけどね。うちの大学って女子大でしょ？だからああやって隔離しちゃうわけよ。え？ああ、そうか。言うの忘れてたけど、うちの学園って2年前までは女子校だったから。そうそう、その影響で今でも学園の9割が女の子なのよ。よかったわね。まさにハッピーパラダイスじゃないの。うりうり。当然トイレは職員用と共同だし、更衣室なんかもないからそこんとこよろしく。
ちなみにセクハラ行為には中央執行部 SS の容赦ない拷問が待ってるわよ。ゲームオーバー覚悟で CG 回収したければどうぞ。さて、ここが私たちの教室。まあ、どの学園も似たようなものなんでしょう。多分そこがあなたの席になると思うよ。ちょうど空いてたから。これで一つは埋まったわけね。そうそう、クオンジ君の隣の席、本当は女の子の席なんだけど、今まで一度も来たことないの。入学式の時一度っきり見ただけ。私は後ろ姿しか見てないんだけど、これが超絶可愛いらしいわ。そして、何を隠そう、あなたの前にあるのが私の席。ゲッて何よ、なんか文句あんの？もう、怪しいな。でも、クオンジ君だったらすぐにクラスの人気者になるかもね。ルックスはそこそこいいし、なんたって現役の小山なんだから。なんで？
はあ？そういえば初めて会った時も逃げ出してたわよね。なんで？そんなに恥ずかしいの？どうしようかな。クオンジ君？うわっ！そこどけろ！
何しやがんだてめえ！こら、お前、無視するな！お前以外他に誰がいるんだよ、この変態野郎。俺に抱きついておいて今さら変態じゃないなんて言わせねえぞ。誰がそんなこと頼んだ？俺はどけろと言ったはずだ。なんだ？っていうとあれか？お前は俺を助けるために抱きついてきたと。別にお前に支えてもらわなくても俺は倒れなかったんだよ。
余計なお世話だ。それに、胸。てめえ、にやけてんじゃねえよ。バカなこと言ってんじゃねえよ。だと？俺の胸が硬いって言うんか！はいはい、二人してテンパってるのはわかるけど、そんなこと大声で言わないでくださいよね。恥ずかしいから。灰原？さっきのはどう見ても先輩が悪いですよ。不可抗力です。それにクオンジ君が支えなかったら絶対に倒れてました。まあ、それに乗じて胸を揉むクオンジ君もどうかと思うけどね。喧嘩両成敗ってことで。うっせえ。そもそもお前たちが練習中に体育館の中を歩くのが悪いんだろう。こういう事故が起きないように規則で決まっているはずだぜ。お前たちが来なかったらこんなことにはならなかったんだ。ちょっと先輩、両成敗って言ってるのにそれは一方的な言い方なんじゃないですか？大体規則って言ったって他に通り抜けしてる人たちだっているじゃないですか。さっきのクオンジ君の不可抗力と規則云々は別の話ですよ。それはないんじゃないか。根本的な原因が規則の無視にあったんじゃないかって話なのに、他の違反者を例に挙げられてもな。もうクオンジ君ってば、どっちの味方なのよ。おいおい、俺の言ってること何か間違ってるところあるか？
何よそれ。だってそんな、だってみんな通ってたじゃん。そういうこった。それが正義ってもんだ。お前分かってるじゃねえか。コンジ君、ひどいよ。結構理不尽な言い草だと思うんだけどな。それをせっかく私がフォローしてあげようと思ったのに。てめえいい加減にしろよ。猿芝居が見え見えなんだよ。にゃあ、バレましたか。大体お前はいつだってろくに役にも立たない記事ばかり書いているからな。その記事も今見たく嘘ばっかじゃないのか。なんですって。前言の撤回を要求します。はあ、そりゃ無理ってもんだ。何しろこの前の大スクープ写真が消えた少女丘の上の神秘って、おめえただの丘の写真撮ってきて無茶なこと言ってんなよ。そんなネタ満載な面白写真を撮ってる節穴愛の灰原の目を信じられるはずないだろうが。先輩ってそれで本当にモテギの血を引いてるんですか。怪しいと言ったらそっちの方が怪しい話ですよ。なんだとこら。もうクオンジ君行こう。脳みそマッスルな人とはこれ以上話しても絶対何も解決しないから。そうはいかないぞ。どういう経緯であれお前は俺のむ胸を触ったんだからな。ああ、いい心掛けだ。気に入ったぜ。そんなわけでだな。一発殴らせろ。
無茶もやむ茶もね。この落とし前どうつけてくれるんだ。まさかただで済むとは思ってねえだろうな。ああ、その点お前はどう考えてんだ。どう考えてんだよ。やっぱ殴る。記憶がなくなるまで殴ってやる。ああそうだ、心配すんな。忘れるってことは痛くもなくなってるってことだ。さてと、ちょっと待ちなさいったら。ダメだ、何度謝ってもどうにもならないからな。諦めろ。だいたいごめんで済んだら警察はいらないって社会の時間に教わらなかったか。さあ、覚悟はいいか？いくら女みたいな顔してたって、手加減しないからな。ああ、食いしばれ！
うだ、参ったか。ミカ先輩、なんて恐ろしい人。とりあえず浮いてる瞬間は取れたけど。さて、これに懲りたらもう二度とその顔を俺の前に見せるんじゃねえぞ。ちょっと待ちなさいってば。先輩